エアコンのテンションが音鳴りが出ているので、それをちょっと修理していってみたいと思います。こいつを外していきます。ベアリングだと思うので、ちょっと上達に走っていきます。ホームセンターでベアリングを買ってきました。安も二流か三流か知りませんけども、古い車なので、とりあえずすぐ帰れる場所ですし、二流でも三流でも構いません。ベアリングのここに6301と書いてあります。ここにも6301ということで、同じベアリングの大きさです。
はい、ベルトのベアリングも鳴く音がなくなり、無事に修理できました。ここのプーリーも触れがなくなりましたね。こうパタパタ入れてたんですけど、触れがなくなりました。さあ、あと何年乗れるでしょうか。はい、それでは取り外した部品を直していきましょう。はい、OK、これで終わりです。